グマで子供と育つという、はいはい、まあ、これ育成をメインとした、個人メディア発信してますけども、うん、これもやっぱりあれですか、その今までの既存のメディアじゃないところで発信していく必要性とか感じてスタートさせたんですか？そうですね、うん、まあ、特に育成向けの話となると出せる場所が、うん、まあ、言っても限られてしまうっていうのが、ドイツでサッカー、まあ、ドイツじゃなくてヨーロッパ全体のサッカー、あるいは育成がこういう流れがあってこういう話が出てきたっていうものもちゃんと伝えたいなっていうのがあって、単発的にじゃあ今これがトレンドだからこの情報だけくださいって言っても、じゃあなんでこのトレンドは生まれたのかとか、うんうんうん、じゃあこれがどうなっていくのかっていうつながりがないと結局これこの情報を活かせなくなるなと思うし、うんうんうん、こうアウトプットする先としても自分も納得いかないなというのがありましたし、中野さんがそのドイツ の, その育成現場でこうカメラ回して、うん、その練習方法とかさ、はい、例えば子どもたちの反応とかさ、うん、あるいはその向こうで の, その指導者へのインタビューとか講習会の様子とかで、ね、ドイツ語に堪能ですからそこにこう字幕をつけたりとかね、そういうものがこうどんどん発信されたらこれすごくなんかね需要あるし、見たいっていう人いっぱい出てくるんじゃないですかね。そうですよね、僕もやっぱりそういうところを思っているので、そのトレーニングの話もそうですし、まあ、例えば僕が実際にやってるトレーニングをちょっと映像で撮って、そこにじゃあなんでこういうトレーニングをしたのかとか、オーガナイズの、まあ、アドバイスだったりとかいうのを含めた動画であったり、あるいは僕じゃないチームのトレーニング風景を撮って、ね、説明を加えたりとか、で実際にやっぱりこう文字ベースで読んで分かることと、そこに書かれているのがじゃあ実際どういうものなのかっていうのを映像で見るのって、これがリンクしたら情報としてすごいやっぱり一個先に行けるんじゃないかなと思って、ね、実際もうなんかあれですか、そのカメラでこう回したりとかってしてます？前そうですね、何回かテストのような形で、実際にこう他の指導者と話してる人の映像を抑えて、字幕をつけてみたり、まあ、チームのトレーニングを撮影して、トレーニングの、まあ説明と、あとその時に監督がどんな話をしてたのかっていう字幕をつけたりっていうのも試しでやってみたり、今月末にまた国際コーチ会議というのでまた3日間行くので、その時の様子もやっぱり動画である程度抑えて、デモンストレーション的なのとか講義の内容とかっていうのをこう出せるといいなと、っていうか出そうかなと。ぜひ出してください。国際コーチ会議の映像ってちょっとしばらくしたらもう YouTube でただでポンって上がったりしてるので、映像処理とかを使ってやってるところは見たことあるので大丈夫とは思うんですけど、いや逆に隠すもんじゃないし、むしろどんどん広めたいものなんじゃないですか？そうなんです、向こうの協会ってそういった出た情報をどんどん一般の人にも見てもらうような体制を整えるのが早いので、そのいわゆるその何ですかね、 C 級とか B 級とか持ってるね、ライセンス持ってる人でも、まあ、2、3週間待ったらその内容は一応 YouTube でもチェックできるし、その簡単なレジュメだったらもう翌日翌々日にその、プロコーチ連盟っていうところのサイトで上がってきたりするので、情報は本当にすぐパッて出てくるなっていう、そのスピードはやっぱり速いです。それこそサッカー指導者を始めたてのお父さんコーチとか、これから指導者を目指しますっていう、学生コーチの人たちが一番最初の一番大事な基本的なところをちゃんと網羅できるような内容をスタート地点にしたいということで、今さっきの話でも国際コーチ会議の話とかもすごく面白いんですけど、でもそういうのをメインにしちゃうと一番大事な幹がブレてしまうので、あくまでもそのメインのじゃあサッカーってっていうところからは離れないように気をつけて、でプラスあとこういった話もありますよっていうふうにしていきたいなと思っています。なので僕としてはまあ将来的にただこっちから発信するだけじゃなくて、まあ、読者の人からこんなことが聞きたいですとか、こんな情報欲しいですっていうのが交流の中で新しいこう何ですかテーマとか取材対象とかが出てくると、僕も
アウトプットする場所としてすごいいいなと思うし、見てもらってる方もこうダイレクトに情報を引き出せるような可能性もあるんじゃないかなというふうに思ってます。それにしてもタグマのタイトルのね、はい、子供と育つって僕すごくいいタイトルだと思うんですけど、はい、あれは誰が考えたんですか？あれ僕です。育成っていうのはやっぱりまさに子供と育つなんですか？なんですね。で、まあ、もともとあの、まあ、常々僕が言ってるのに、あの指導者が子供を育てるんじゃなくて、うん、子供が育つことが大事だし、子供が育つ環境を作るのがこっちのまず一つの仕事だっていうふうに思ってるんですよ、うんうんうん、じゃあその中で子供がでも一人で育つかってそういうわけじゃないから、うん、じゃあ自分たちも一緒に子供と育っていきましょうっていう思いを持って子供と育つっていうタイトルにしました、うん、やっぱりなんか自分たちは育てたっていう、わしが育ってたって言いたがりしていっぱいいますもんね。いますし、それをね、クラブのトップに持ってくる人もいるわけなので、うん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 、気持ちはわかりますけど、うんうん、でも、ね、やっぱり育った子の方がすごいなって僕は思うし、うん、やっぱりあの今もその、ね、代表とか一線級で活躍してる選手を見ると、うん、それぞれの選手の頑張りとか、うん、やっぱり取り組みってやっぱすごいなっていうのは思うんですよ。自分も取材とかで回って話を聞いて、うんうん、こんなことを考えてこうやって自分で、ね、活路を見出してやってるんだなと思うと、うん、そうやって彼らがこう育っていける状況とか、うん、取り組み方っていうのを周りの大人がちゃんと考えてあげるっていうのが大事だなと思うし、うん、南米でもヨーロッパでも育成の指導者って大抵そういうことを言うので、自分たちが例えば選手を作るとか育てるなんて思っちゃいけないっていうし、うん、なるほど、いい選手が出てくるのを自分たちは待つだけだって、そのための準備を常にしておこう。どうですかね、その日本はなんかこの指導者とか先生とかをこうありがたがりすぎて、なんかこう例えば高校サッカーの名将とかね、いう人の本がなんかどんどん出るじゃないですか。ああいうのってヨーロッパとかじゃあんまりないですかね？ないし、正直不思議だなと思いますよ。あのいや、悪い意味とかではないんですけど、うんうんうん、高校選手権で優勝しました、うん、優勝監督の本ですって言って言ってるじゃないですか、うんうん、でも高校生の大会で優勝した監督のサッカーが育成におけるサッカーのなんかベースみたいになるのって不思議じゃないですか。だって本当はその先にあるトップっていうところから降りてきて、はいはい、じゃあそこに行くにはどういうのが必要でとかっていうのになるのに、じゃあこの大会で優勝したことがじゃあゴールなのっていうふうになってしまうし、でヨーロッパ的とか、まあ、南米もそうなんですけど、じゃあそこで勝つためにみんなサッカーやってるのかっていうとそうじゃないし、トップの方でやってる監督たちはやっぱりどっちかっていうとこうマネージメントがうまかったり、そのモチベーションのコントロールがうまかったり、でプラスやっぱりその戦術的なことであったり、あのメカニズム的なことをちゃんとしててできるっていう人たちが多いですし、その誰に何言われても動じないとか、ある意味こういい意味で鈍感な人たち、鈍感力って僕も使うんですけど、でもそういうのがあるからああいうメディアの前でも対処できるし時にできるんですけど、育成の人たちはどっちかというとその繊細さを求められたりするので、あなるほど、細かいその、ね、子どもの違いであったりとかサポートのこととかで我慢強く、で長い時間、ね、考えながらっていうのでやるので、だから合う合わないもありますし、育成でずっとやってた人が、ね、暫定監督でトップとかに上がるとやっぱり相当ストレス抱えて疲れるって話は聞いたことも何度もあるし、日本はよくある話なんですけどね。将来例えばこう大人のチームの監督やりたいっていう思ったりします？あんまイメージできないですね。1回だけやったことあるんですけど、大人のチームは監督じゃなくてコーチという立場で、あドイツで、ドイツで、はい、それはそれで面白かったし、刺激的だったんですけど、でもやっぱり子供と一緒に入れるっていうのがやっぱりたまらなく好きなので、あ年にやっぱり1回か2回全てがこ う, うまく噛み合うような試合があって、でそこでこう勝って子供らと一緒に喜んで、っていう時のやっぱり喜びがやっぱすごく大きいですし、でそれそういう時の感覚ってやっぱりずっと残っていて、昨日もあのたまたま
その日本で僕が監督をやった時の教え子、うんうんうん、と飲んでたんですよ、うん、でもうだから30ぐらいなんですよ、うん、で当時の話になってなんかすごい競った試合になって全選手出せなくて一人だけ出せなかった選手がいたんですよ、うんうんうん、で僕が試合が終わった後にみんなの前でその子に対して今日は出せなくて本当に申し訳なかったって謝ったんです、うんうんねうんうん、ただそれをそのシーンをその昨日飲んだ子があのシーンすごい覚えてるのへえ。なこと言う大人いるんだみたいなでも出そうとしてでもねやっぱり勝ちたくて出せなくてで謝ったっていう自分に対してなんていうか、その時からちゃんとこう子供と向き合ってたっていうか、うん、全員出してあげたりとかそれぞれを考えてたんだなっていうのを思い起こさせてくれて。それ中野さんいくつぐらいの時？22。うん、じゃあもう大学出た大学の時か。大学生の時です、うん。ちょっと話変わるんですけど、でもこう日本に帰ってきていろんな指導現場を見て試合の時とか見て、うん、ひどい言葉を吐いている指導者とか見ると、うんうんうん、あ君にとっては大したことないと思ったかもしれないけどそれすごい突き刺さってると思うし引きずる子だってたくさんいるし そ, う、ねうん、それこそその子の将来に何かの、ね、影響を及ぼすことだってあるんだよっていうのはいつも思 う, っていう、うん、中野さんの、新シーズンに向けて、はい、なんか、こういうテーマでいきたいとかねなんかこういうことを目指したいみたいなものをちょっと最後に教えてください、はい、来季は、まあ、新シーズンは僕は U13 で監督をやるんですけど、うん、コーチにいるのが22歳の若い子なんですね。で僕は監督としてチームに携わる一方で彼を育てるっていう、はい役割を担う立場なので、うん、なんですかねそのただ自分が指導者としてやるだけじゃなくて、うんうんうん、彼が例えば今日はさじゃあ君に任せたってやってこっちでちゃんとどういう指導するのかチェックするとかフィードバックをするとかそうい う, こうチーム全体のマネージメントをオーガナイズっていうところをすごいこう、まあ、一つの大きなチャレンジとして見ているのでる、うん、すごい楽しみですね。刺激もたくさんあるでしょうし、はい、じゃあいい選手だけじゃなくこういい指導者もねこれから育てて生きていただきたいなと、はい、今日どうもありがとうございました。